はい、皆さんこんにちは、ヤボです。はい、モンストニュース発表された内容を、まあキャラを主にね見ていきたいと思います。よろしくお願いします。まずは新限定幕末リザレクションから見ていきたいと思います。こちら進化か未かあって、まずは進化の方からはい、いきます。はい、ということで幕末リザレクション進化、いいね、お寮かわいいね。おー、これいいな、お寮がかわいい、マジで龍馬もなんか久々に見た気がするわ。はい、ということで進化の方なんですけど、まずはアビリティ超ダメを超レザスト、マオキラエル重力、ほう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 、重力ダメよ、これいいんじゃないの、かなり。はい、このアビリティセットね、マオキラエルも持ってて超レザスト、これもぶっ刺さる、全てがぶっ刺さるステージ。まあニュースでも言ってたんですけど、まあ22獄だよね、あそこのステージはめちゃくちゃなんか、まあ難しい。正直今の環境だったら一番めんどくさいって思ってる人多いんじゃないかなって思うんですよね。まあ適正が前に1体出たんですけど、重力ダメオのあのハゲオヤジ、宝蔵院インゲ、こちらがね重力ウィンドダメージオールで、重力消せるやつが出たんですけど、まあ、それ以降そんなに目立ったキャラが出てなかったんで、まあ、久々の二重極適性来ました。これでだいぶ楽になるだろうね。まあ、夜一艦隊でやる人もいるだろうし、貫通でねいけるってことはだいぶ楽なんじゃないかなって思います。あそこ多分ね反射だと結構安定しないなって人とかもねいると思うんで、これ貫通でね強キャラ実装ってことでね、これだいぶ22の極はね楽になるんじゃないかな。超レザストもね、あの弾あるじゃん、原用のあれもねレーザーめちゃくちゃ撃ってくるんですよ。あれめちゃくちゃうざかったんでね、これ超レザストでだいぶ HP も安定できて、マオキラエル、まあボスに刺さってくるんでね、アルマゲドンに、これ強いっすよね、おそらく。で SS8 ターンで味方を集める、これもいいよね。あのステージ、もうほんとあのステージのためだけで実装、あのため22国で以外にも強いところあるかもしれないけど、まあほぼほぼ25国専用特攻機になりそうな気がします。で優勝コンボは最近味を占めてる、はい、長距離スパックバレットと、はい、まあ普通に強いです。マオキラエル乗るし、はい、まあ22国じゃないかな、聞いたらレギュラーで使うだろうね、これだいぶ楽になると思うんで、はい、ってことで進化の方は22国適正実装と。はい、じゃあ神化の方見ていきたいと思います。はい、ということで神化の方、まずは、スピード型ですね、貫通、どっちも貫通なんだね。はい、で超ワーク、弱点キラー、おお、この時点でなんか攻撃力がゴリゴリっていう。でブロックダッシュ、はいはいはい、もうこれ足も速くなるし、すごい殴りキャラになりそうっすよね。で、まあ、友情コンボ、これウォールセットトライデントレーザー、これが初なのかな、ウォールセットレーザーで、ね、なんかついてるキャラで、ね、いるけどなんだろう、これ当たったらマジ強いんだよね、ウォールセットレーザーって。ちゃんと設置できれば、まあ、だけどあれ敵貫通しないし、すごい使いづらい。まあこれがメインってことなんで、うん、まあ、すごい友情に関しては趣味になってくるとは思う。なので基本的に殴りで貢献していくキャラなのかなって感じました。でサブが長弾で、これ普通重心が弱くて神化なんで、まあ、長弾の威力は下がってます。まあだけど長弾は強いよね、サブについても。はい、まあ、でもほぼほぼ殴り系のキャラかな。でストライクショット、8ターンのエデン SS 3点マーカーですね。でこれ弱点キラーを持ってるし、おお、これは8ターンで打ててめちゃくちゃ楽しくなりそうな感じがしてます。いいよね、8ターンでこの SS 打てるっつうのは。まあ、威力も気になりますけど、はい。でこのねアビリティなんだけどね、ワープブロックでしょ、俺もうパッと見もうすぐねクラピカしか思いつかなかった俺、ね、ワープブロックはほぼほぼクラピカ使ってんなって感じ。まあ、多分みんなも大概そうだけど、でワープブロックの帰属性って結構調べてみると、やっぱりねクラピカが目立ちすぎてるいないんだよね。なので、まあ、クラピカに殴り勝てんのかなって感じですね。クラピカのね攻撃力が
まあ、意外と低いんだよね。その超アップなしだと、なしで 29,482 なんで、まあ、おそらくそこを変えて、なんだろう、クラピカとこいつの差をつけるんだったらやっぱり攻撃力かなと思うんで、まあ、弱点キラーも持ってるし、なんか3万オーバーおそらくしてきそうな予想、個人的には。なんで攻撃力に期待したいですね、個人的には。まあでもね、クラピカはだいぶね無双してるからな。 SS も強いんだよな、クラピカに関しては。2周テルっつうの、これ8ターンでなんかもうロマンみたいな。まあだからうまく、なんだろう、共存してってくれたらいいですね。この前のあの陽線とユグみたいな感じで、なんか共存してってなんかいい感じにやってくれたらなとは思うんですけど、まあ、こういったほんと攻撃力次第かな。攻撃力がバカ低かったら絶対使わないです、正直。うん、クラピカ使う、うん、まあクラピカ持ってない人の救済っていう見方もある。うん、はい、てな感じで、まあ個人的に進化神かどっちかにしろって言われたら、とりあえず進化の方で使うパターンの方が多いかな今。それかこれが超接待来るかね。まあ、超接待来たらおそらくクラピカも強くなるからあれなんだけど、はい、てな感じ。はい、ということで重進化キャラも発表ありました。今回スカン型ね2体なんで、次も最後です。重進化の静か御前ですね。火属性、まあ、静か御前なんか、なんとブルータスで一時神化の方が流行ったのかな、強いみたいな感じだったんですけど、まあ最近はね、もうなんだろう、火の貫通っつったら、あのワルプルギスが重進化したあたりからもうだいぶこいつは正直見なくなってたんで、まあ重心化妥当だったのかな。はい、てな感じで重心化の性能なんですけど、貫通、はい、メインになりました。ガメカの方のでアビリティ、ダメージボール、超アップ、魔封じ M、 ほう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 と、ゲージなしですね。いいですね、ゲージなしで。ストライクショットが自走12段自走、これ使いやすいんじゃないかな。に、まあ倍率も気になるところですけど、この12ターンっていう、まあ比較的短い回転のやつはすごく使いやすいかなと思います。で、友情コンボ、8方向レーザー EL、 まあ無難。俺8方向レーザー EL っつったら、その海馬社長いるじゃん、カウンターキラー乗る8方向レーザー EL なんですけど、海馬俺結構好きで使ってたんで、おお、なんか似たような感じになるのかな。魔風 GM だから海馬社長よりは威力出そうだけど。で、サブがね、中距離特化散弾 Q というね、うん、俺これあんまよくわかんないですけど、まあ近くにいたら強いですよねって感じですね。はい、で火属性のこのアビリティ貫通、まあダメージオールの方はね、ちょっとワルプルギスとか結構強めなのがねいるんですよね。なんならオリトラの陽気比とかもね、貫通のダメージオールだったんで、最近めちゃくちゃ強いんですよね。僕も結構使ってて、はい、やっぱワープの方っすね。ワープの方メインでね使っていくキャラにはなってきそうな気がしてます。ワープの方のね貫通でね殴り強いっていうキャラね、なんかそこまでいないんだよね。パッとそのボックス開いてワープ貫通でめちゃくちゃ強いのって探してたんですけど、まあ、友情強いんだったらね、ワープルビーとかね、まあ、殴り、まあ、アジンにはめちゃくちゃ強いギルガメッシュとかね、そうアジンと結構トカリキャラが多くて、殴りだったら、あとウォッカか、ウォッカも強い、うん、ウォッカ強いけど、まあ、地雷あるところでほぼ使うなって感じなんで、こっち超ワープ持ってんで、おそらくこいつの方がウォッカよりは使っていきそうな感じがする。意外と少ない。あとはコラボキャラだとシンジ・アンドレイカ、こいつが一応、まあ、重力ないとこいつ正直個人的には使いたくないんですけど、ワープメインのところだったら結構強い殴りキャラになってくるんじゃないかなって、この静か御前には正直期待してる。ゲージないしすごい使いやすいし、俺結構好き目ではある。うん、魔封じね、魔封じをね、魔族魔人もね結構多いし、あったらおめっちゃ威力出るじゃんってなると思うんで、ワープの必要な貴族性、あ、違う、木のワープが必要なところだったら、まあ、封じなしでもワンチャン活躍していけるんじゃないかなって思ってます。意外と少ない、その火の貫通ワープ、まああれか、カマエルとかか、
無駄に強いな、こいつ。カメカのくせに。まあ、SS がね、使いづらいけどね、動きたいって時はこいつ選択になるような気がするけど。はい。てな感じで、今回は静か御前重心がでした。最近なんか、侍シリーズめちゃくちゃ続いてるね。うん。まあでも、もう7月あれだし、なんか、結構我慢してるか、なんか、発表を抑えてる感ない。まあ、7月中旬なんで、そろそろモンストフリークスがあるんで、そこで多分、大型の発表があると思うんで、とても楽しみしてる。なので、今は結構、キャラ少なめの抑え気味の発表になってるのかなって、今回モンストニュース見て感じました。で、あと、覇者の塔北がさ、早速来たよね。ペース早ない？なんか、なんだっけ、覇者の塔東から西ってすごい空いた気がするんだけど、西、南、北ってめっちゃ速いペースで来てるから、なんか、なんだろう、無理やり終わらせに来てる感があるから、なんか、新たなコンテンツ来るんじゃないかなって、今日のモンストニュース見て感じました。覇者の塔関連で。はい。てな感じで。まあ、とりあえず今回はこのみたいでした。はい。ご視聴ありがとうございました。じゃあね。